はい、ＲYＯパパです。今日はタイラバを作ってみたいと思います。はい、では道具の紹介をしていきます。まず針の方は、チヌ針もお好きなお好みのやつで結構だと思います。あとはラインの方ですけども、ラインはケプラートの10号で、こちらは今回初めて使用しましたソネイト M5 メーター巻きです。で、次に、スカートの方ですけども、ネクタイ、お好みの市販のやつですね。ネクタイと、こちらが虫ゴムで、ロリポップ、チョコレートやキャンディーなどのお菓子作りに使われているロリポップですね。ダイソーで買いました。で、市販のタイラバですね。ちゃんとパイプも入っている、糸が干渉しないやつですね。1個あって300円ぐらいです。で、あとはお好みのラバーをお好みの色でつけてもらって、で、カットビーズ、これもダイソーで売ってますけども、これもアクセントに入れられる方は入れてみてもいいんではないでしょうか。
フックとラバーとヘッドを組み合わせて完成となります。